はい、それではポズアーティスティックにお邪魔しました。では店内見てみましょう。こんにちは。ポズアーティスティックにお邪魔しております。今日まずお話をお伺いするのが CPH グループコズアーティスティック店長の里村です。よろしくお願いします。お願いいたします。里村さんとお会いするのは何年ぶりな感じですかね。何年ぶりな感じ、2年ぶりぐらいです。じゃあ少しお話を聞かせていただきたいなと思います。何年ですか。6年目になりました。6年目でも店長ですか。はい。すごいですね。さあ、ここからいよいよ質問ですけど、はい、店長にとって大事なこと3つ言ってください。店長にとって大事なこと、1つ目が店舗の責任者なので店舗の管理で、2つ目が、スタッフの育成で、3つ目が、スタッフの中で一番仕事を楽しむ気持ちを忘れないことですかね。素敵ですね。噂によると里村さんに店長が変わってからどんどん売り上げが上がってるというか、お客様の支持を受けてるという噂ですけど、はい、どんな秘訣ですか。いや、でもやっぱりOB や OG の先輩たちの大切なお客様をしっかり引き継いで、それプラス自分なりのご提案だったりとかを意識してます。ですね、じゃあとりあえず今日やっていただくオプションはどういったものをやっていただけるんですかね。一応お店のメニューとしては最近はダブルカラーだったりとか特殊のパーマを推してはいるんですけれども、やっぱ近年コロナの影響でストレスが溜まったりですとかお疲れの方が多いのでヘッドスパをやらせていただこうかなと思います。で、空間がちょっとこだわってるのでゆっくりしていただけたらなと思います。はい、じゃあ楽しみにしております。はい。最後に言うことないですか。一応自分的に意識していることなんですけど、髪をやりに来てくれるお客様にはただカットしに来ただけではなくて、ゆっくりしていただけたりとか、ある意味また明日から頑張ろうと思えるように私たちも施術をしているので、今後ともゆっくりしていただけたらなと思います。はい、それではヘッドスパのご体験させていただきたいと思います。はい、よろしくお願いいたします。超気持ちのいい水圧。熱くないですかね。結構水圧強いですよね。こういうのスタンプで髪質改善用です。こういうのがいいです。これは何をつけてますか。頭皮の汚れを取ってくれるクレンジングクリームをつけて。目熱くないですか。ぬるいですか。大丈夫。気持ちいい。
とかで頭痛くなったりします？あんまり頭痛はないんだよね。そういうのも結構スパで改善できたりとかするんで、最近女性にめちゃくちゃ多いですね。片頭痛。聞くもんね。そうなんですよ。まあでもみんな癒されたいよね、きっと。そうですね。疲れを抱えてますよね。これは寝るね。寝ました。ちなみにこれはおいくらのコースなんですか？今やったのは、2200円。失礼します。ちょうど間のやつをやらせていただきました。はい、もうちょっと。顔用のローションつけてお願いします。はい、ありがとうございました。まあ、こんな感じでリラックスしていただける空間がありますので、シャンプー台以外にもエステルームにもこだわってるので、ぜひご来店お待ちしております。お待ちしております。それでは、バイバイ。